ジュラシックワールド、星1。昔のジュラシックパークがバカバッカパークでバカか、小学1年生が作った脆弱性たっぷりのおバカホラー風デート、ファミリー映画だとしたらこのジュラシックワールドは、そんなバカ要素をしっかり受けて継いだ作品。内容はジュラシックパーク1の現代リメイク版でジュラシックパーク1とジュラシックワールド1だけ見れば大体良いような作品。世界一危険な T-Rex 亜種の監視に、隠れられる雑草を配置したり赤外線センサーでしか監視しない、赤外線センサーが切れたら体に埋め込んだ発信機の情報を見て何重にも安全を確認してから檻の中に入るといったようなことをせず赤外線センサーの反応ないやなかん、檻の中に入って確かめなきゃカッコ使命感、といったお前んちの安全対策がバガバじゃないかな過去の経験を一切学ばないひどいクソシナリオ、小学生が作ったのかな。この手の映画では必ず事故を起こして恐竜を脱走させなければならないのだが、そのやり方がバカを配置してうっかり8米してもらうというひどいすぎる、そのやり方、1から3で使い古しましたよね。といったありさま。何よりも自分勝手のおクソガキ様からおかっぱ女が最後まで生き延びるシナリオにイライラが止まらない。CG は現代風なのですごいし、前半のディズニーランドっこいテーマパークの CG はすごいが、肝心のシナリオが1から何も進歩していないというありさま。CG 以外に何一つ褒める部分が見つからないので、シナリオが改善できていないし、真実性もないので星1。